三考長はスズメメカササギヒタキカに分類される鳥類。日本へは夏鳥としてトライする。静岡県の鳥に指定されている。日本、台湾、フィリピンのバタン島とミンダナオ島に分布する。日本には夏トライし繁殖する。日本で繁殖した個体の多くは冬季中国南部からスマトラへ渡り越冬する。全長は オスが約4 5ンチメートル、メスは1 7 5トル。繁殖期のオスは体長の3倍ぐらいの長いオハを持つ。灰色は顔面部が黒子色、腹部は軸白色、背面はやや赤みのある黒子色、その他の部分は暗黒紫色でアイリングとくちばしは明るい水色である。メスはオスの色彩とほぼ同色であるが、オスと比較して、 アイリングとくちばしの水色は不明瞭であり、さらに、背部とビブはかなり赤みの強い赤褐色をしている。オハは体長と同じくらいの長さにしか伸長しない。平地から低山にかけての暗い林に生息する。繁殖期には縄張りを形成する。植生は昆虫食で林内で飛翔中の昆虫を捕食する。樹上の細枝に、 杉やヒノキの樹皮を用いたカップ型の巣を作り、外側に梅の木ゴけを蜘蛛の糸で貼り付ける。産卵期は5から7月。放卵日数は12から14日で、私有ともに放卵する。ヒナは深後、8から12日で巣立つ。地鳴きは、ギーギーと地味だが、天性は、月日星、ホイホイホイ月、日、生、と聞こえることから、三高鳥と呼ばれている。また、 他にも、三甲鳥と呼ばれる鳥として、イカルがいる。三亜種に分類されている。静岡県の県鳥であり、ジュビロ岩田のエンブレムにも、月、日、生と共に描かれている。同クラブのマスコットであるジュビロ君、およびジュビーちゃんは、三甲鳥がモデルとなっている。ありがとうございます。